にクリームを塗ります、今日は。ちょっとまだ高いけど大丈夫。巻くとこ見せたいので。同じことを何回も。そう、髪をこうしていけば。そうしたかったんですけど、もう一枚見ちゃいます。逆。これを取ってこの紙を入れる。そうですね。ごめんなさい。いいえ。脇から余計なこと言う。とんでもないです。助かります。そうですね。こうやればいい。何回か。はい。何回か。そしたらね、まな板でもいいんです。このサイズのまな板、こういう鳥板を買わなくてもまな板でいいんですが、乗せちゃうとクリームが塗りやすいので、乗せちゃってください。これがコーヒークリーム、生クリームにコーヒーエッセンスを、これね、半量ぐらい。固めで塗る硬さなんですが、ちょっとゴムベラでパタパタパタっと立ててみて、ある程度立てたら立ててみて、これ柔らかすぎですね。柔らかすぎね。ちょっと立てますね。ゴムベラでやるぐらいで。ゴムベラでね、いちいち泡立て器で、最初は立てますよ、泡立て器で。ハンドミキサーでもいいですし、振るときに。ポトッでもトロトロトロっていくでしょ。これだとね柔らかすぎ巻きにくいんですよ。なのでもうちょっとポトって締まってきましたね。締まってきましたね。締まりが大切ですね。だらっとしてちゃだるさよね。どこもかしこもね、締まりがよ。締まったのに締まりがよい。そしたら手前にこのゴムベラで3つ横に大きい。あ、大丈夫です。そしたらさらに軽く。これ一枚のこれ。いえ、半量です。これでもすごいね。すごいですね。ロージバルーンの勢いだね。ほとんどクリーム。すごいもんね。全部クリーム。そしたら本当はねこういうパレットナイフがあればいいんですが、しゃがん屋さんになった気持ちでここのたくさん置いたクリームをまず向こう岸に持っていくけど、塗り終わり3センチは塗らない。はい。ここまで持っていきます。しゃがん屋さんみたいに。ちょっと今日クリームたっぷりになりました。しかも柔らかい。別に端っここう切り落とすとかにしなくていいんですか。最後に端っこ切り落とすので、ただここによりクリームがあった方が空洞ができにくいんですよ。端と端に。中心にクリームがいっぱいよりも端にクリームあった方が空洞ができにくいんです。結構ね。ねえねえ、いいんだね。おそらくね、しなやかなんじゃない？こんな感じで、なんとなくクリームがいます全体に。で、ちょっとより端にクリームがあった方が。斜め入れないんだね。おそらく手立てだから柔らかいんじゃないですか。ちょっと端っこに塗ってあげて、そしたら巻いていきますが、皆さん伊達巻きはあんまり家で作ったことないかもしれないので、太巻きを巻く要領でまずギュッとこの芯をしっかりと作ってあげる。そしたらあとはふわっとちょっと
とね割れても気にしないでください。こう巻き閉じのでこんな感じですね。そしたらこの閉じた面が下に行くようにしたいので、よいしょ、はい、持っていただいて、でこれで巻いて、一回ね必ず冷蔵庫で、閉めてください。ごめん、まゆみちゃん入ってるのを、はい、すいません。もうその一番初め、それごとください。差し替えなのね。差し替え。はい。でこれね豊型って言ってこれもケーキを作る方なんですが、こういうのがあると形があれなのね。でこの時点でタレパンダになってない、なってたでしょ。やっぱり生地がもうもっと違う柔らかくて柔らかかったでしょ。だから卵黄をきちんと立ててあげれば、それでもうこういう紙で巻いたって絶対つかないので、例えば人にあげたい場合は端を落としてロールケーキ箱に入れて差し上げればすごい喜ぶ。すごい。3000何百円。端美味しいですよね。端で十分。端は自分が食べる。味だけ来たりして。でもしこういうのがあればこういうのに入れていいですけど、もうこれで安定してるのでまな板に乗せたまま冷蔵庫で冷やしていただければ十分冷えますので、これでちょっとね2、30分だったらしなくていいです。1時間以上するようであればもっと冷やしてください。そしたらこれが締めたロールケーキ、これを今切りますね。ワラバンスの上からサランラップサランラップかけていただいて、これ昨日作っておいたものです。ね、ちょっと締まった。ちょっと締まった。一回りぐらいちょっとちっちゃくなります。痩せたね。痩せた。あんたがいるとこうなるかもしれない。全然紙につかないんで、ロールケーキ切るときは温かいお湯を、ごめんなさい、ちょっと出し温かいお湯をちょっと包丁に湿らしてちょっとだけ拭っていただいて、端は切ります。そんなしっかりなってな端は切っちゃう。いや、お麩みたいですね。本当だ。本当だ本当だ。端は切っちゃう。あれみたい。言ってみて。聞きたい。ほら。予算長のほら、あんた貸してもらう。車部っていうか、本当そう車みたい。今日この大きさをいただくんですか。そうです。結構ね、乗って食べちゃいます。お土産も一切れずつもうセットしてありますので。嬉しい。竹内さんにやるさ。太るからね、2つも食べた。お土産にあげるから。私知らないから。名前書いとけば美味しいよ。かなりまた。はい、これで出来上がりです。なのでね、結構すごい綺麗。お祭りやったら緑のこうなるわけですよね。なります。切り取った。マーブル取りました。ちょっとないね。抹茶だと見ないですか？素敵。これね、夏ちょっと半冷凍してるんですよ。ちょっとアイスロールケーキみたいな感じで、いいわ。半冷凍しても美味しいので、これ冷凍できますから、はい、ぜひ。頑張ってみるか。あんまり、まあ多少はやっぱり変わるけど、そんなにでもわからないです。はい。
じゃあ今ご試食していただきますのでどうぞお席に。